毎度、岩本でございます、北海道日本ハムファイターズ、本日紅白戦が行われる予定でした。2月13日ね、バレンタインデーの前の日やで。まあ選手たちも紅白戦、もう1軍2軍合同の紅白戦だけにね、特に2軍スタートとなっている選手たちの一番のアピールどこがやってきたわけですよ。ほらギラギラしてた。まあ朝からのスケジュールで言うと天気が良かった。そして沖縄独特の湿った空気、ピッチャー吸い付きいいよ、ボール吸い付きいいよ、うん。で風もまあまああったかな。でも十分想定内の風でしたね。その中で写真撮影、ファンブックとかに載る全体集合写真ですよ。立つ位置とかね、自分の写真の写る位置、フロントの方の指示に従ってそこに立つんですけど、それでね、看板選手である、これから看板になる、もっと頑張ろうねなどなど、まあ序列じゃないけどそういうのバランスが、まあまあ看板選手は監督の近くにザーッと前に来ますけど、あと若い選手はこう背番号通り並んだりとか、まあまあいろんなこと事情があるんですよ。でそうやって天気が良かった、うん。で校庭練習も終わり、シートノックももう気合い入ってた。特にもう抜擢チームの気合いよっしゃー寒い言うて、今日いろんなプレーが出ていい試合見れるぞと思ってたら、試合前30分ぐらい前からちょっと雨がしゃーって、まあまあまあスコール的な南国特有のさらーっと流れるような雨かなと思いきや、だんだん雨足が強くなってた。まあ天気予報なかなか当たらないのが沖縄の特徴であり、でも沖縄全土をこう見ると、沖縄諸島を見た時にはだいたい当たってるんですけど、天気予報は一箇所に集中的にこう夕立的なものがバーッと雨雲が発生したりする。これ南国特有やね。もうまさにスコールが名護の空を覆ってしまった。でもどうにかプレーボールしたわけ。期待のルーキー伊藤大海マウンドに上がって、でもね、僕何がすごいなと彼感心して見てたのは、ウォーミングアップの時からもう自分は絶対にそのマウンドでプレーボールがかかる、それをイメージしながらジョギングの一つで、キャッチボールの一つで、ブルペンで肩を作り球場に出てきて、雨足が強くなってても、もうプレーすることをしっかり頭に描いてそこに挑めている、まあ、ルーキーらしからぬ心の置きどころをちゃんと作ってた。僕はそう見えましたね。ああ大したピッチャーやなと。さあいざ試合となって、実戦初マウンドですね。バッティングピッチャーを行ったけど、実戦初マウンドのそのルーキー、誰もが注目する。ベンチ見てたら、もう既存のファイターズの選手たち、もう2年目以降の選手たちも気になんねやろね。登板予定のないピッチャーもベンチにずらーっと並んで、その第1球目から見とるわけですよ。まあ中にはこの雨の中気の毒いなと思ってる人もいれば、さあここでどんなパフォーマンスを出すのか、伊藤大海の野球力投手力とはどんなものなのか、いろんな目がそこに集まった。そこで解説者岩本びっくりした。まあロジンバッグを丁寧に、乾いたやつをちゃんと係の人からもらいポケットにしまう。でまあ、そこに置きながらとか、まあ、そういう準備は整った上で、パッと見た時に、あれだけブルペンでノーワインドアップなどで自分のチェックをしていた。ノーワインドアップって、でも俺はっきり記憶にあったかな、セットポジションが多かったか。でも足をしっかり上げて二段モーション的な、もう自分の軸足で自重を感じるチェックポイントを置いて、ゆっくりゆったりと投げている伊藤大海を見ていたのですが、パッとセット入った時に、まあ下もぬかるんでるしね、こういう時にはノーマインドアップとか、そういう、動きが多いものよりもセットポジションで決めてから動きの少ない投球フォームがいいと、これはもう元マウンドを経験した人間からそう思うんですよ。でもそれをルーキーがいいとこ見せようと思って、ルーキーがセットポジション入った後にゆったりフォームじゃなくてクイックモーションでもなくハーフクイックの、ハーフクイックぐらいでパッと、ピッチャーで言うと一番バランス取りやすい、一番テイクバックなどでもパッとパッと決めやすい、その投球フォームで投げに行ったんですよ。でもその決めやすい投球フォームは実はデメリットもあって、バッターもタイミング取りやすい的なことがあるんですよ。なので足を上げてしっかり自分の間でバーッと投げに行ったりとか、シャッとクイックモーションで投げたりとか、ピッチャーはいろんな工夫するんですけど、そのふわっと自然なハーフキックで第1球目投げた時に、うわーよーしとるな野球をと、で自己把握と、そしてこう自分の決め事を作るその素早さ、天候とか周りのこう環境状況を見てね、大したルーキーやな、もう感心の第1球目だった。
でもそのボール1球1球見た時には、まあ、初球も2球目ももうやっぱ硬さがある、これはルーキーやからもうしょうがないですよ。そんなにうまく入れてもそのパフォーマンスが少し欠けてしまうような緊張の硬さがあったのはもうこれは垣間見れた。でも1球2球投げて結局ボールカウント悪くなって 3-1 になったのかな、うん、バッターボックス松本剛、うん、バットコントロールいいよ。その選手が 3-1 から、まあ、すっぽ抜けたストレートがややインサイドにやってきたのね、真ん中高めインサイドよりに、あれアウトコースやったら見逃してフォアボールで、ルーキーがいきなりフォアボールからてんやわんやで大きく崩れる可能性もあった。でも松本剛もアピールしたいその立場がもう果敢に打ちに行ったわけよ、 3-1 から。ああ、ほんだらパカーンってポップフライアウト一つで、そこでね僕はプレーもそうだけどピッチャーの顔ずっと見てた。ほんだら緊張からカッと目の色変わったね。いい意味でのホッとして、自分にその緊張にインデックスを引き試合に入っていけた瞬間が見えた。あら次左バッター、平沼ねえ、平沼選手や、ああ伊藤がセットポジションから足上げて投げるときにルーキーには見えないぐらいいい様になってた。ガラッと変わってたの。うわいい様になってるなと思ったら左バッターのアウトコース低めにビーターンビーターンと、ウィニングショットでもいいぐらいのストレートが収まった。始まったかと伊藤大海ワールドが、さあ来たかと、次どのボール投げてくるかなと思ったらアウトコース、ね、スライダーよ、うん、アウトコース低めにしっかり収まったストレートがあったので、その外からバックドアのスライダーをもう曲がりすぎて真ん中に入るぐらい。でもバッターからすると外から入ってきてるんで、あボールと思って、うわ入ってきた、そういうやや面食らい加減のストライクでナッシング2追い込んだ。さあウィーニングショットどうするんですか、この雨模様の中でどうやってウィーニングショット決めるんですか。僕が見た限りフォークボールに見えたんだけど、フォークボールかチェンジアップの間ぐらいからちょっと指が挟んでるように見えた。うん、ちょっと揺れ加減で膝元に落ちていったもんね。この雨の中でよく挟み玉投げたなと。まあでもロジンバックつけて、まあ投球に影響ないぐらいだったのかな、放送席ではすごく振ってるように見えたんだけども。でそれでボールとなった後は仕留めたい、いい三振でインパクトも与えたいというようなピッチャーの欲も出たんでしょう。まあそれは当然出ますよ。ちょっと力んでボールこそバーッと暴れ出したんですけど、フルカウントからのまた1球開き直ったね。自分で僕はルーキーだからっていうようなエクスキューズをちゃんと把握してんのかなと思うぐらい開き直ってど真ん中に、でど真ん中行ったのバッターもキャーッと思ったよね。バットに乗した平沼がセカンドゴロ、ちょっと押し加減だった。だから松本剛にしても平沼にしても結局コンマ何秒差し込まれてる。お伊藤大海もっと見たいなと思ったら足が強くなってね。でセカンドゴロ行った時に1、2塁間へ方向、右方向への打球なんですぐベースカバー行こうとした伊藤が滑って転んだの。あかん怪我したかもあるんですよ、内転筋ピチッやったり。森本ひとりさんがね、僕のギター歌ってる時にスタンドでちょっと雨でぬかんでるスタンドでこうやってもうなんかふざけて踊ってくれた、ダンスしてくれた時にその踏み出した足がちょっと滑って内転筋痛めかけたから、雨の日ってあるんですよそういうこと。森本ひとりさんのあれガウラスポーツのあれツイッターに上がってるから見といて、めちゃめちゃおもろい瞬間があるのよ。うん、でもこけたけどツルッと滑ってこけてユニフォーム汚れたけど怪我には痛めなかった。でもそれ見てもすぐ試合中止やからね、まあしょうがない。でも結局たかが12球ほどの投球だったかもしれないけど、朝からウォーミングアップで、そして、投球練習でプレイボールかかってからの一球一球今思い返しても、あの緊張の中でよく冷静に自分を把握して状況も把握してバッターと対戦していたそのルーキー、大したもんです、大したもんです。でなんか情報によると、まあ、彼はすごくパーフェクトを求めるようないろんな情報を頭に詰まってる選手なので、頭でっかちにならないのになって僕ちょっとね、ちょっと心配事をコメントしたことがあったのよ。だからなんか周りから入ってくる情報で SNS で、いやそんなことない頭でっかちじゃないですよっていうようなコメントを綴ったと聞いている、なら全然大丈夫だけど、まあお互いが反論とかそんなんじゃなくて、その受けて、いや自分そんなんじゃないですよっていうことを SNS で
発信したと聞いてるんですが、まあそれもそれを冷静に、いやいや先輩言うてますけども自分本なんですと、ちゃんとその自分の答えを持ってるところはいいよね。まあよく言えば紅白戦でいろんな選手が活躍してるとこ見たかったけども、今日はプレーボールの1つ2つのアウトだけ、そうなればね、まあ、ゴールデンルーキー伊藤大海のピッチングはどうかと、まあその12球にスポットを当てて今日こうやってコメントさせてもらいましたけども、まあこうやってね、あのキャンプ中の一つ実戦が飛ぶというのは若い選手のチャンスが減るとも言えるんですよ。今日国神から勢いよとバスに乗ってやってきた若い選手たち、残念がってたね。最後バスに乗って帰っていくバスの後ろ姿もちょっと哀愁が漂うぐらいプレーしたかったな。監督の前で、コーチの前で、そして僕が放送してるガウラスポーツの映像の前でアピールしたかったなと思ってたやろね。ほんでそれを見てくれているね、各関係者も自分の家族にも見せたかったという、そういう期待だったと思うわ、自分で自分に。でもこの雨だけはしょうがないもん、無理にはできへん。でも試合終わってから栗山監督も伊藤大海のあの12球に対してすごくね、こう手応えを感じたコメントやったね。冗談も出てたもん。まあズバリ本当12球ですけど、ルーキーの滑り出しといった意味では合格点をもらってるはずです。だから次の登板は下手したらこんなアウト取ってくれよっていう注文があるかもよ。楽しみですね。能力の高いピッチャーがチームの投手陣の底上げを図ってくれる。カンフル剤、そういう存在としてもう機能し始めているという魅力のあるルーキー伊藤大海投手のお話でした。明日以降もお楽しみに。毎度お気に、日焼けしているよ。